はい、皆さんこんにちは。最近ね、天気がねすごく悪くてね、株でねなかなかねキャンツ行かれてないんですけども、ハンモック風呂のねテストをしてみたいと思います。ハンモックにお湯をためてお風呂にするというね実験をしてみたいと思いますね。実験でございます。これはこれね Amazon で買いましたね。激安のハンモックでございます。これをね吊るしていきたいと思います。こっちか。よいしょ。Amazon で買った激安のねシートでございます。シートというかタープだね、これね。タープでございます。これがね、こっちだ。風が今日は風が強い。いやー、これは難しいでござるな。この中にねお湯を張って入ろうじゃないかというね試算でございますけどもこれうまいこといくんでしょうかね。はい、水溜めていきます。これ肩まで疲れんな、これ多分これは肩まで疲れませんな。大丈夫かこれ。決壊しそうだけど、それではね焚き火台を用意いたしましょう。いつも使ってるコピーグリルでございます。はい、まずはポンプね、でね接続していきます。よいしょ。よいしょ。これはねポンプです。つけてこれのスイッチ入れるとでこれから吸ったやつがこうに行ってね巻いてあるやつのとこで炙られてまた戻ってきて
はい、こっちに帰ってくるということです。こうやってね帰ってきます。ここにね OK ですね。これであと焚き火でね火を起こしてお湯を沸かすだけでございます。これはい、火つけました。で何分ぐらいかかるかね試してみましょうね。ストップウォッチか。では開始です。はい、ポンプのスイッチも入れます。あったかい。もうすでにあったかいのが出てきますね。さすが。まあこれ何リットルぐらいでしょうね。これ肩までは疲れませんけど、寝そべったらね結構楽しめるんじゃないかと思いますけどね。ちょっと試しにね。はい13分経ちました。まだこの中は冷たいですこれからはなんかねあったかいお湯が30度ぐらいのお湯が出ております。これ浸かりながら鬼殺し飲んだら最高でしょうねちょっと鬼殺し買ってこうかなもう42、3度出てますね。もうこれお湯よっしゃよっしゃ。はいでねコンビニまでね走って行って買ってきましたね。車で3分のところにコンビニがあります。イエーイ。普段家では酒とか飲まないんですけどね、やっぱりこういう焚き火とかしたらねちょっと飲みたくなりますね。はい、よっしゃ。うまい。おいしい。それでねもう一個の鬼殺しもねこのお湯の中でねぬるかんにしときましょう。浮くわ。浮くんやね。うれうれ。鬼殺しが浮いとります熱々。40、45、6度ぐらいですねこれ今。いい感じいい感じ。楽しいねこれはい1時間18分ねほどね経ちました。もうそろそろねいいお湯加減なんでね入りたいと思います。もうこっから出るねお湯もねめちゃくちゃ熱いです。60度ぐらいのが出てます。あっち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 。お風呂全体のは40、41度ぐらいですかね。鬼殺しもいい塩梅にぬるかになっておりますよっしゃ入るぞね。だいぶ日が沈んできましたね。夕焼け見ながらお風呂に入りたいと思います。では失礼いたします服を脱がさせていただきますねうわ寒いねね。一応ね撮影のためね服を着て入ります。服を着て入らさせてもらいます。よっしゃ。どうや行くぞ。暑い。あったかいゴミが。よっしゃ。一応ねパンツとシャツは溢れるやないこれ。でも気持ちいい。
最高。あ、気持ちいい。おお。お裏。あちゃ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 。これは熱い。よいしょ。気持ちいい。大丈夫か。気持ちいい。お湯がでもこぼれそう。いや、気持ちいいでもこれ。最高や。気持ちいい。あったけやばい。決壊する。決壊しそう。これ決壊しそうなんや、なんかね。まあいいや。あったけ気持ちいいな。めっちゃ気持ちいいっす。よいしょ。ほら、ね、お湯が沸きよる。ほら。熱っ。めっちゃ熱い。鬼殺しいただきます。チューチューすっぜ。イエーイ。チュッパ鬼殺し。美味しい。うまいわ。チュッパ鬼殺し。ほら、熱い。やっぱ服着て入ったらね、寒いね、逆に。冷えるけ。気持ちいい。うめえ。使うか。よいしょ、危ない。気持ちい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 い。映ってるかいのこれめっちゃ気持ちいいぞ。気持ちいいぞ。いいねいいね。気持ちいいぞ。寒くない。あったけえ。気持ちいい。最高。めっちゃ最高。ねえ。おっさんの足ですけど。ねえ。気持ちいいよこれ。肩まで疲れた。楽しい。これ人が見たらね笑うわ。何してんか思うなこれね。人が見たらね。知らん人が見たら。気持ちいい。いやー気持ちいい。リゾートリゾート。リゾートですね。超リゾート。もうリゾートリゾート。リゾートでございます。だいぶ暗なったねでもね。気持ちいい。いや熱っ。ということでね、めっちゃ楽しんでおります。ハンモック風呂。ハンモック風呂のテストしてみたというね、動画でございました。次はね、キャンプ場でのね、お風呂動画をね、お届けしたいと思います。皆さん、
チャンネル登録してお待ちくださいませ。はい。ありがとうございました。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。よろしくお願いします。またねー。さよなら。